こんにちは、ミッキーです。8月から公開しているベトナム・ダナンの旅行記。今回は旅行を計画した際にまず決めることになるであろうホテル&航空会社についてご紹介します。今回利用したホテルはヒルトン・ダナン。そして今回利用した航空会社はベトジェットです。高級ホテルとしても知られているヒルトンですけれども、公式サイトの情報によりますと、ヒルトン東京では 29,210 円からの価格設定になっていますが、ヒルトンダナンは約 8,228 円からの価格設定になっており、日本人の感覚としては破格の値段設定になっています。とはいえ、体験談を踏まえつつ、事前の確認をしたいと思いますので、今回の動画で正直にお伝えしていきます。このチャンネルではカフェ巡りなど日常を少し豊かにする情報をお届けします。少しでも応援してくださる方はチャンネル登録をして次の動画も見逃さないでください。まず、ベトジェットエアからご紹介していきます。今回、航空券は旅行比較サイトでありますトラベルコで比較しまして、サプライスというところの予約サイト経由で購入しました。2人で約10万6320円だったんですけれども、7月末の価格なので、時期を見ればもう少し安く買えるかもしれません。こんな感じでベトナムの国旗を模したような外観になっている航空機でございます。こちら実際に予約した際の参考画面になってますので、ぜひ参考にしていただければと思います。海外旅行の格安航空券のところから出発地と到着地を指定していただきまして、この中から検索をかけていただきます。で、あとはですね、出発日と現地の出発日を指定していただくと、その日程での航空券を探すことができます。で、比較サイトを参考にしていただくことで、比較サイトの中で相対的に一番安いチケットを買うことができますので、パッケージ価格がある程度決まっているような旅行会社に比べると少し安く購入することもできるのかなといったところでございます。で、今回複数の航空会社あったんですけども、私の場合はベトジェットとベトナム航空で指定して探しています。で、こんな感じでエアトリなど他の旅行サイト等もあるんですけども、この緑のボタンで全5サイトを見るという形で指定していただきますと、エアトリ以外にも今回注文したサプライスさんですとか HIS さんですとか代理店の一覧が出てきますので、この中から一番お気に入りの航空券サイトを探していただいて注文されるといいと思います。結構トラブル時の対応等で心配な方もいると思いますので、そのあたりは別途検索していただいて一番信用ができるような航空会社、一番コスパがいい航空会社選んでいただければと思います。で、あとはこんな感じで代表者の情報を入れていただくと購入することができます。で、ちなみにベトナム航空に絞って選択していただきますと、およそですね、1万円ぐらい高い価格で表示されますので、今回利用させていただきましたベトジェットエアは、ベトナム航空に比べると約1万円ぐらい安く購入することができます。で、こんな感じの機内空間になっていまして、今回9つの必須知識としてご紹介させていただきますけれども、まずは荷物事情でございます。今回購入しましたサプライズさんのような代理店経由ですと、自宅手荷物20キロまで無料で持っていただくことができます。で、機内の持ち込みに関しましても、7キロぐらいまでの荷物1つ、例えばバックパックですとか、あとは身の回りの品を1つ持っていただくことができます。で、今、ページでは公式サイトを映してるんですけども、公式サイトで購入される場合は、20キロぐらいの手荷物の場合は、国内線で約1000円、国際線で約3060円の別途価格がかかりますので、このあたりを比較していただいた上で購入されるといいかなと思います。で、2つ目の必須知識としましては、機内食でございます。こちらベトジェットエアでは機内食はつきません。ただですね、こういった形で機内にありますパンフレットを参考にしていただきますと、機内で購入できるようなメニューを拝見していただくことができますので、もしお腹空いてしまった場合はこちらを別途注文いただくといいかなと思います。約5ドルぐらいで購入していただくことができますので、日本円で言うと600円ぐらいでメニューが頼めるのかなといったイメージをされるととてもいいかなと思います。別途動画でもご紹介させていただいてますけれども、ベトナムダナンは基本的には500円しないぐらいで料理いただくことができますので、ちょっとだけ高いかなといったところでございます。3つ目は充電事情でございます。別の動画でも軽くご紹介してるんですけども、コンセントがありませんので、ぜひモバイルバッテリーの持参を推奨しております。で、あとはですね、映画、ドラマ、アニメなど、Netflix や Amazon プライムなどで事前に日本でダウンロードしていただいた上で乗っていただきますと、およそ6時間超のフライトの中でも退屈することなく楽しめるかなと思います。あとは遅延について4つ目の必須知識でございますけれども、ベトジェットの要注意点としましては、普通に遅延します。この日もですね、
成田からホーチミンの便で1時間程度遅延しまして、乗り継ぎに間に合うことができませんでした。で、別の事前準備の動画でもご紹介してますけども、そちらに関しましては海外旅行保険を適用していただくことで、取り直した航空券の分も保険が引きますので、費用的には影響ないですけども、ただですね、乗り継ぎに間に合わなかったりしますと、旅行の計画が少し時間的にずれてしまったりしますので、このあたりどうしても時間通りに済ませたいんだという方に関しましては、1万円程度かかってしまうんですけども、ベトナム航空等を利用されるとよりいいかなと思います。ただですね、ベトジェットエアに関しましてもオンラインでのチェックインができますので、乗り継ぎをされる前に事前にチェックインしていただくことで、その乗り継ぎもよりスムーズにしていただくこともできますので、もしかしたら少し遅延してしまっても間に合うことができるかなと思います。ただ予約サイト結構ベトナム語で読みにくいということもありまして、私も予約番号が英文字6文字プラス男性女性の性別をつけたものが予約番号だということを知らなくて、今確認することができなかったので、ぜひこの動画を見ていただいた方は英語の6文字と性別2文字を含めたことで予約番号になるんだという知識を入れていただければと思います。続いては宿泊しましたヒルトンダナンをご紹介していきます。冒頭でもちらっとご紹介したんですけれども、ヒルトン東京では約3万円からの価格設定になってるんですけども、こちらヒルトンダナンでは日本円で約8300円程度からの価格設定になってますので、非常にリーズナブルでございます。で、今回予約サイトでは Agoda を利用しまして、キングゲストルームオーシャンビューに泊まりました。3泊利用させていただきまして、2人で5163円で泊まることができましたので、これだけの高級ホテルでありますけども、ベトナムのダナンで泊まった際にはその程度で済むということでございますので、ぜひせっかくの旅なのでいいホテルに泊まっていただいて、快適なホテル空間を過ごしていただければなと思います。こちらロビーの様子でございまして、ロビーも広々としていますし、クーラーもしっかり効いていますので、例えば旅行の時にグラブを待っていただく間でもこちらでゆったりと過ごすことができるかなと思います。あとですね、必須知識の5つ目としては両替ができるということでございます。もしかしたら知らない方もいるかと思うんですけども、ホテルでは両替することができますので、もしですね、空港に着いていただいて、今すぐにでもお金が必要だという場合以外に関しましては、ホテルまで移動していただいた上で両替していただきますと、一番レートを安値とされています空港での両替をするよりは、ホテルでの両替の方が少しお得にすることができます。さて、ここからはルームツアーをしていきます。今回泊まりましたキングゲストルームオーシャンビューというところでは、先ほども申し上げました通り3泊大人2名で5163円で泊まることができました。で、こんな空間になっていまして、とてもおしゃれな空間です。私も以前にマレーシアだったりとかシンガポールとかだったりでホテルの宿泊してるんですけども、それと比べましても最も良かったホテルかなと思えるような綺麗さでございます。で、1泊ごとにこのペットボトル2人で泊まってるんですけど4本ついてきますので、ここもとても嬉しい部分です。ベトナムダナンではレストラン等でも水の提供していただくことができるんですけども、どうしても現地の水に合わないという方もいるかと思いますので、こういったペットボトルで包装された水をいただけるというところも嬉しいポイントになっているかなと思っています。あとは紅茶等の他のドリンクも充実していますので、この水を使っていただいて沸かしていただいて、お風呂上がりとかに優雅な一杯をいただくといいかなと思います。あとですね、バスタブがしっかりついていましたので、ここは日本人にとってもとても嬉しい部分かなと思います。他の旅行先等でもバスタブがついてないようなホテルは結構ザラかなと思いますので、このヒルトンダナンに泊まっていただいた際にはしっかりとバスタブに使っていただいて一日の疲れを取ることができるかなと思います。あとはこういったアイロン台等もありましたので、もし出張等で利用される場合はワイシャツも選択していただいた上でアイロンをかけることもできるかなと思います。で、ベッドはこんな形でございます。で、枕元にもあとはテレビの横にもですね、充電するスペース USB のポートもありましたし、たくさん電子機器を充電することができるような空間になってましたので、そのあたりもとても嬉しいかなと思います。あとはこちらですね、キングゲストルームオーシャンビューということもありまして、海を眺めることができますのと、夜になりますとこういった夜景等も眺めることができますので、こういった部分もダナンの中心街に泊まっている感じ、あとはその賑やかな場所に泊まっているなという感じを味わっていただくことができるかなと思います。で、朝の景色はこんな形ですね。向かいにも客室を眺めることができるんですけども、朝になりますとダナンの自然の景色ですとか高いタワーの様子なんかをまた別の景色として眺めることができますので、こういった部分も特に朝日が昇ったタイミングとか、あとは夕日が沈むタイミングに眺めていただきますととても絶景になっているかなと思います。で、7つ目の必須知識なんですけども、こちらプールを利用することができます。もちろんダナンという街はビーチに出かけていただいて海水浴をすることもできるんですけども、別の動画でご紹介させていただきました通り、ビーチはですね、早朝もしくは夕暮れ時でない限りはめちゃくちゃ暑くなっていまして、とてもですね、泳げたもんでもないってぐらい暑かったりしますので、例えば朝食を食べた後の昼の時間帯等はこちらのヒルトンに泊まられる場合はプールを利用していただいて、水に浸かってちょっとしたリッチな気分を味わうことができるかなと思います。
でこんな形でよく海外旅行の少しリッチな旅なんかで紹介されているようなプールで遊ぶことができますので、こういった部分も嬉しいポイントになっているかなと思います。でタオル等も用意されていまして、利用された後はホテルの方がいらっしゃいましてタオルも毎回取り替えてくれますので、そういった衛生面的にも安心できるかなと思います。特に天気がいい日なんかにはここで写真撮っていただくだけでも十分インスタ映え SNS 映えの写真を撮っていただくことができると思いますので、そこも嬉しい部分です。8つ目にご紹介します必須知識はラウンジでございます。でこのラウンジなんですけれども、エクスクルーシブ以上のクラスの部屋に宿泊した限定で利用することができまして、私が予約しました6月上旬の段階ではコロナの影響で閉鎖されているということだったんですけれども、訪れた7月末には解禁されていましたので、おそらく皆さんが今後ダナンに行かれる際には解禁された状態で宿泊することができますので、今回泊まったようなキングゲストルームに加えて少し値段がかかってしまうかもしれないんですけども、ぜひこのラウンジを利用していただきたいなと思っています。今画像で映していますザ・セイルというところがラウンジになっていまして、28階のとても美しい景色になっていますし、フリーのフードやドリンク等も楽しむことができますので、ぜひそちらのご利用もご検討いただけるといいかなと思います。そして最後9つ目にご紹介します必須知識は朝食でございます。朝食はビュッフェスタイルになっていまして、この朝食会場だけでもとても美しい景色と、あとはその豪華な感じを味わうことができるかと思いますので、ぜひ複数の日程でヒルトンダナン宿泊される方は1日でもいいので、この朝食つけていただいて朝食を味わっていただくといいかなと思います。私自身も最終日のみこちらの朝食を利用させていただきまして、他の日に関しましては別の動画でご紹介しましたようなベトナムの現地のグルメを楽しむことにしました。ただですね、こちらの朝食会場では水等も含めてですね、安心して味わうことができますし、一応こちらの朝食会場でもベトナムの有名なローカル料理、例えばバインミーですとかフォーとかも楽しむことができますので、ここだけでも十分に楽しむことができるかなと思います。ただですね、そのあたりは現地のローカル感も含めて楽しみたいという方もいるかと思いますので、ぜひ別の動画も参考にしていただいて、比較していただいた上で旅行の日程、皆さんの旅行の計画に一番合ったタイミングで朝食をいただくといいかなと思います。そしてこちらの朝食会場ではこれだけデザートも充実していますし、お腹いっぱいにいただくことができますので、例えばダナンの五行山に訪れる際にここでたっぷり腹ごしらえをしていただいた上で訪れていただくと、そういった計画もとてもお勧めできるかなと思います。こんな感じでパン食もとても充実していますね。あとはライブキッチンのような形でオムライス等も作っていただくようなこともできますし、こういった蒸し料理等も提供していただくことができるので、本当に非常にたくさんのメニューがありますね。こちらはバインミーを目の前で作ってくれる様子になっています。お好みを伝えていただいて目の前で作ってくれるので、その辺も嬉しい部分になっているかなといったところでございます。フルーツ類もとても充実していまして、ベトナムはフルーツもとても美味しいですね。あとこちらはフォーを目の前で作っていただくスタイルになっていまして、フォーも自分のお好みの味付けでいただくことができます。という形で様々私も吟味させていただきまして、こちらのバインミーとフォーと、あとはパッションフルーツのジュースをいただいてみました。でフォー、この見た目的に赤いものを添えた方がいいかなと思って注文はしたんですけれども、この赤い実とかはですね結構辛かったりしますし、ベトナム料理基本辛いので、その辺は辛みが苦手な方は少し注意していただいた上で取っていただくと失敗することなく注文することができるかなと思います。でこんな感じでフルーツもとても充実していますので、ぜひですねモーニングとはいえどフードメニューと合わせてフルーツも頼んでいただきたいなと思います。以上、今回はヒルトン×LCC で実現しますベトナム・ダナンの旅行の旅必須知識9選としてご紹介させていただきました。あくまで今回の旅行の情報は参考程度かなと思うんですけども、ベトジェットとベトナム航空で比べた際の値段の違いですとか、あとヒルトン・ダナンがどのぐらいの予算で泊まれてどのぐらいの感じのグレードなのかということも確認していただくことができると思いますので、ぜひこの情報を参考にしていただいて後悔のない旅の参考にしていただければと思います。今回私は旅行代理店を介さずにアゴだとかトラベルコを使って撮ったんですけども、活用していただくのも結構簡単だというふうに感じていただくこともできるかと思いますので、ぜひそのあたりも参考にしていただきたいですし、別途動画でご紹介しているような保険も組み合わせていただくことで安心して旅行することができますので、ぜひ参考にしてみてください。以上、ミキでした。ありがとうございました。